とにかく楽しい会社でしたね。それ恐ろしいことがなかったらね。石渡は俺の体をめちゃめちゃに壊した。私の家までこの三好赤面の本陣が毎日毎日。あそこへ勤めに行ったあなたが悪いのと。だから戦乱の人は死んでもいいんやって。アスベストは恨みますし、言わんかった国に対してもすごく恨みたい。裁判したっても勝つことないわよ。国の方が強いもんって言って。いつ結論出んねやろ。来年再来年の春。そんなにかかんの。頑張ってよ。弁護士としてはね、本当に裁判官にこれ見てほしいと思ったんです。苦しんでるとこをビデオに収める心を鬼にして決めたんや。被害者がいる以上屈するわけにはいきません。1年かかるんか3年かかるんか分からない。長い裁判になったな。そうやな。つい最近まで韓国で最高がね行われてたと聞きました。驚きました。パパの苦しむの20年ずっと見てきた。生きるよ。心よりお詫びを申し上げたいと思います。厚労省というのは国民の健康のためにあるんだろうが。首相官邸に行きたい。年末に私一人亡くなりまして、我々行かせていただきますよ。ね、いやいやそこじゃなくてここ行かせて。いやいやもうここは。だからこれはもう私は行かせてもらいます。ダメ。来ないでください。失礼ですよ。